電気毛布いる？やっと火をつけていいですよ。肉を食べるか。ちょっと強めで最初。
まだ凍ってる。全然。ちょっとクリスピーだ。日本風だね。ちょっと甘そう。味ちそう。どうだろう。エビちょっと塩つけて。21。あ、振ってる。ない。いいですか？デザート。一応スキーはオープン。あんまりsometimes close。下。ドラえもんカステラ。ほら、よく見て。え、ドラえもんカステラ。あ、お茶がな。ステーキの後はちょっといいじそうね。ゃない。合うね、やっぱり。おいしいし。そうだね。
こバラバラになっちゃった卵とサラダ。パパはサンドにしたなってる。 OK いいよ